はい、今日はラーバー・クリシュナの福音の続きですね。ブラヘモ教会の会員との会話ってやつの途中からですね。資料の3ページ目の5ページ資料の違うのか、2ページ目の真ん中あたりのアムリタとトライローキアリというところがね、はい、まあこれはまあいつも言ってるようにね、ラーマ・クリシュナが自分のまあ寺院の部屋で信者たちに囲まれて、まあ、ざっくばらん話しているその内容のまあ記録ですね。はい、エブラハム教会の会員との対話、まあもともとこういうタイトルついたけど、実際そのエブラハム教会ってもう一回言うと、その当時、新しいまあなんていうかな、ヒンドゥー教の、宗教組織として、若者を中心にまあ、盛り上がっていた、組織だね。その、まあ、最初のリーダーはケシャブチャンドラセンといって、まあ、ラーバクシナとも関係があったというよりも、このケシャブはもともと非常に有名な人だったんですけども、このケシャブが最初にラーバクシナを、まあ、世に紹介したというか、はい、でまあ、非常にラーバクシナを高く評価してみんなにもこう褒めてたので、ブラヘモ教会の会員たちも、まあ、よくラーマクシナのところに来たり、まあ、もしくは、ラーマクシナそのブラヘモ教会の、集会にね、お呼びしたりしてたと。でもちろんそのヴィヴェーカーナンダ、あるいはブラフマーナンダとをはじめとした、まあ、ある程度の人たちはこのブラヘモ教会から、まあ、ラーマクシナの元にやってきた人たちもいると、まあ、そういう関係の深い組織があったわけですが、まあ、そのまた、会員たちも含めて、まあ、あといつものおなじみの、信者たちに、ね、囲まれて話している中の話ですね。はい、じゃあ今日のところ、アムリタとトライローキアリというところからちょっと読んでおきましょう。はい、じゃあゆくちゃん読んでください。
田園地帯が洪水で深く沈むと、隣村に行くのに曲がりくねった川を漕いで行く必要はない。その時にはまっすぐに船を漕ぎさえすりゃいいんだよ。この真っ赤な熱い信仰、いてもいてもいいんだよ。神に対する情熱が熱い。愛護の気持ちがなければ神様は掴むことはできない。はい、ニティアーシッタね、ニティアーシッタっていう言葉はよく出てくるんですけども、ナレンドラやラカールのような、実際ラーマクリシナが彼はニティアーシッタだって言った人が何人かいるわけだけど、実際にはもちろんその他にもいたかもしれない。でニティアーシッタっていうのはその何なのかっていうのはすごく難しい問題なわけだけど、ただいろいろ見るとニティアシッタ、永遠の感染者ってあるけど、当然その、なんていうかな、それは何回か言ったけどね、ある意味で感染者だけど、ある意味では感染者ではない。それは何を言いたいかというと、本来輪廻に生まれる必要はないという意味での感染者ですね。つまり、下脱してますと。ただ下脱には段階があるっていうのは皆さん知ってると思いますが、よって別に言い方するとニティアシッタにも段階がある。言い方を変えると、もちろんラーマクシャのようなアバターラ、これはもう完全に別格です。別格っていうのはその、感染者というよりはその、本当のアバターラだとしたならば、それはもう思考者そのものね、思考者の化身なので、別格です。あるいは修行して、完成した魂、交流完成っていうのは本当の完成、つまり完全なるブッダ、あるいは完全なる、バガバーンと合一する境地に達した存在がもしいたとしたならば、これもちろん別格だね。これも最終的な完成者と。でもそうじゃなくて、皆さんはこの辺のシステムは分かってると思うけど、つまりこの輪廻がありました。この輪廻は苦海です。でその苦海のカルマを断ち切り、そしてこの名門のマーヤを断ち切りで、ニルバーナと言ってもいいし、シンガと言ってもいいけども、我々の心の本性を帰りましたと。これは下脱なんじゃない。でもこれは下脱といって、下脱は下脱なんだけど、ただその心のどれくらい成熟した下脱なのか、あるいはどれくらい幅、つまり、菩薩としてのスケールの大きい下脱なのか等によって下脱の段階が違った。低い段階の下脱っていうのは、これも何度も言ってるけど、ものすごい時の果てにまた落ちます。高い下脱はもちろん、なかなか落ちない。そして感染者は自分の意思、あるいは神の意思がないければ全く落ちない。はい。でその、ある程度の下脱を果たして、この輪廻からもう解放されていると。つまりそのこの低い世界に生まれる必要はない魂がいると、これはおそらく永遠の完成者だと。でもそのこの永遠の完成者というか、その下脱者にもいろんなパターンがあります。タイプがあります。まずヒーナヤーナ、つまり衝動的下脱者は、衝動的下脱者は何ていうかな、来ません。こっちにはこの世では来ません。もちろんただ衝動的下脱者っていうのはスケールも小さいから来ないけど落ちます、最後はね。自ら来たり、もしくは主の命令によって救済のために来たりはしない。だからこのように永遠の完成者であり、そして救済者アバターラの手伝いをするためにやってくる魂は、菩薩型か、もしくはバクタ型か、またその両方かですね。菩薩型っていうのはもうみんなを救いたいと、こういう気持ちでいっぱいだと。自分は下脱したけども、そんなの関係がないと。みんなを救うためにまた地球世界に行きたいんだっていうタイプね。で、バクタ型はそうじゃなくて、完全に主にお任せであると。あるいは主のリーダーに貢献したいと。この気持ちでいっぱいであると。それによって主の命によってやってくると。で、もちろん皆さんみたいに両方学んでる場合は、両方の素養を持ってる。つまり、みんなを救済したいと。そしてそれは、主の、ご意志にお任せすると。みんなを救済するために主が自分を使ってくださるように、自分を磨いて、
ただただその主の御心の間にみんなのために降りていこうと、これが菩薩そしてバクタ両方を兼ね備えたパターンだね。だからこの菩薩型かバクタ型か両方か別として、下脱したけどもそのような要素があると、当然その魂は本来はこの世にいる必要はないんだけど、救済のためにあるいは主のリーダーのお手伝いのためにこの世にやってくると。はい、でそのような普通の人々は一生懸命信用したり祈ったりしてやっと少しばかり信仰を持つようになる。しかし彼らは誕生の瞬間から神への愛を持っている。ちょうど洞窟の中に自然できた芝の像のようなものだと。まあこれを見るとここで言うニティアシッドは今の話で言うと少なくともバクター型であることは間違いないね、うん、プラス菩薩かどうか別にして、つまり単純なる、ね、例えばジュニアナヨガやあるいはその他、マーヤの破壊だけで下脱した場合、その何て言うかな、一切はマーヤであると、一切は苦であると、そして、私の本性は真我であるという意識を持って生まれるかもしれないが、神への愛はないよね。つまり生まれた瞬間に神への愛を持っているというのは、そのバクタの道を歩み下脱した魂の他ならない、まあ、もちろんこの場合は下脱してない場合も、含まれるかもしれない。つまり一生懸命過去世でバクティに励んできた人は、まあ、生まれた瞬間、神の愛を持っているというのはあるかもしれない。ニティアシッドたちは彼らで一つのクラスを形成している。ニティアシッドたちは決して世間のことに執着しない。プラフラードの普通の人々は冷静の修行を実践して神への信仰を養う。しかし世間にも執着し愛欲とお金の魅力に捉えられる。彼らは花や菓子の上に泊まり、同時にお仏の上にも泊まるハエのようなもの。しかしニティアシッドたちは花だけに泊まって蜜を吸う蜜蜂のようだ。似てた人たちは神の祝福の甘露だけを飲む。決して世俗の快楽には心を許せない、はい、もちろん普通のというかその、まずダルマやグルや真理と全く縁がない場合、当然修行自体しないからねつまりその世俗 100% だ。で皆さんみたいに当然、聖なるものと縁がある場合、まあ、皆さんもその意味では過去世からの大いなる宝を持ってきていると。つまり何て言うかな、自然にというと変ですけども、カルマによってこのような真に巡り合い、私立も随機とかで言うように、特にバクティとか菩薩道といった素晴らしい崇高な真に巡り合いましたと。そしてそれに人生を、まあ、ある程度かけるような状況になってきていると、うん、これは素晴らしい縁だね。でもその代わり同時にまだまだ皆さんの中には世俗への思い、あるいは現世的な煩悩もたくさんあるでしょうと。でこれはまあ普通といえば普通なわけだね。じゃあ修行者というかその、まあ、当然 その狭間の中で修行しつつ、どんどんその世俗的な部分を弱めていって、聖なる部分をどんどんいっぱいしていくと。これは聖なる修行の素晴らしい道である。しかし繰り返すけど、ニティアシッドはちょっと格が違うんだと。格が違うというよりも、あの世俗はもう過去世で切っちゃってると、うん、だから繰り返すけど、世俗が切れてるから本来はあのこの世界に引きずり込まれない、そのカルマはないから、うん、でも引きずり込まれないんだけども、思考者のリーダーをお手伝いするためにだけにやってきてると。ただもちろんここでニティアシッタとか言われてる、あのナレンドラにしろラカールにしろタナシトにしろ、表面的にはもちろん普通の人見るわけだね。普通にまあもちろん小さい頃から現世の教育を受けて育ってるから、別にそのなんていうかな、あの小さい頃から本当にあの、神のこととか口にしないとか、あの小さい頃はすごい神通力であの誰が見ても光り考えてる、そういうわけだよね、うん、一応社会の中であの生きててそれに合わせてるから、まあ一般的な他の子供と同じように、あるいは青年と同じようにいろんな興味を持っていろいろ生きてるように見えると。しかし実際には彼らの本心はこの世のものには何の興味もないと、ただ神にしか興味がないというパターンね。これはまあバクティ的な、ニティアシッタですよと。ニティアシッタの信仰は人が
熱心な信仰の結果獲得する普通の信仰のようだね。意識的な信仰は神の皆を繰り返したら規定されている方式で再度行ったりすることである。まあ、うぬんって書いてあるけど、ここも面白い例えですね。まあ、ラマクシャっていうのは本当にその例え話が非常にうまいわけですけど、ここで言ってるのはつまり、まずそのまあ田んぼのあぜ道の例え、それから、曲げりくねった川の例えね。まあ、つまり例えば田んぼのあぜ道っていうのは当然、ね、あの水田で水が田んぼにあの溜まってる時はそこは入れないから、あぜ道を通っていくしかないからね。あっち側に行こうとしてもあぜ道をこう通ってあっち側にこう行きますと。これがまあ一般的な修行の道で、まあ、ここで儀式って書いてあるけど、儀式だけじゃなくてその修行っては当然、これをしてはいけませんよ、あれはやらなきゃいけませんよ、いろいろあります、ありますよね。でこれはもちろんそれに従わなきゃいけない。つまり皆さんはその、それを放棄してはいけないですね。しかしこのニティアシッタの境地にある人っていうのは、例えて言うと、稲刈りの後の田んぼと。まあ私も実はっていうか昔、子供の頃、まあ、田んぼ目の前がバーッと田んぼだった、田んぼだったから、あのそういうなんていうかな、実際にあの風景を光景を覚えてるけど、あそういえば私もなんかそうだったそうだったっていうのは、あの家があってね、田んぼがあって、であの、学校に行く時に、まあ、家を出てそのぐるーっとこう道が回んなきゃいけない、その道を歩くんだけど、でも冬とかになると稲刈りが終わるとね、田んぼが田んぼの上を歩けるようになる。だから田んぼを直切ってあのショートカットして近道って言ってた確か覚えがあるね、つまりその稲刈りが終わって田んぼの水が引いて乾いた状態になると、あぜ道を引く必要ない、つまり決まりきったうねうねした回り道をする必要はないと。直線で神に向かっていけるんだ。つまりこれがニティアシッタ状態、ニティアシッタ状態っていうのはその、一切の、まあ、この今の例えで言うとね、田んぼの水が消えるんだと。それによって、まあ、言ってみれば決まりきった道が必要だと、一直線に行けると。あるいはもう一つの例えば、今度は曲がりくねった川を通って目的地に行かなきゃいけない場合、当然当たり前ですけど船で行く場合、あのその川の形に沿ってわざわざこうぐにゃぐにゃとしながら行かなきゃいけない。しかしその村が洪水に襲われたらね、そんな川の形関係ないよね、目的地に一直線で行ける、ね、つまり神の愛で心が満たされたなら、はい、まずこの戒律を守り、この修行をしてとか、そんな道は行く必要ないと。一直線で何の、なんていうかな、決まり事もなく、ただストレートに神に行けるんだと。はい、ただもちろんこれはニティアシッタ、もしくは、頑張って修行してその境地に達した人の話だと。当然、ね、皆さんは、その皆さんをしっかりと規定する修行の道、あるいは戒律も含め、それはちゃんと守らなきゃいけない。それしっかり念承知して、当然外れちゃダメですよ。つまり、いや自分に消えちゃったとか、自分は偉大な存在だと思って、鷹を食ってると足を滑らして田んぼを落ちるとね、もう全てが台無しになってしまう。これもなんか私の実は子供の頃のそういえば経験で覚えてるけど、さっき言ったように目の前に大きな田んぼがあったんだけど、犬を飼ってたね、うちでね。まあ今ちょっと細かいことは覚えてないけど、まあよくその、もちろん犬を散歩させたりするわけですけど、そうですね、その田んぼが乾いてる時とか、あるいはその雪の時ね、雪が降って、雪が溜まってる時っていうのは、
犬はいつも、まあ、犬は外で飼ってたんだけど、外で繋いでるやつをパッと離すと喜んでブワーって田んぼ走ってくるの、ブワーって走ってって、そう雪とかでこうバーって遊んだりとか、あるいはその、まあ、乾いてる時の場合はあのもう駆け回って遊ぶわけだね。である時話したらもう分かるかもしれないけど、あの田んぼに水があってたでそれ知らないでうわーってしてもう泥だらけになっちゃって、なんかシューンとしてこう帰ってきて帰ってきて泥だらになって、まあ綺麗な白い犬だったんだけどね、もう泥だらけシューンとして帰ってきたその光景を覚えてるけどさすがに鷹をくくってね、あの今のこんな教訓で言うだろう俺はね、そんな対立とかね、決まりきた仕事なんかいらないんだだーって言ったら、全然そんなあの準備はできてなくて、泥の中に、つまりマーラの中に飛び込んでしまって大変な状態になるかもしれない。だから繰り返すけど、これは似て足ったの話だ。あのこれはもちろん何度もいつもさ、こういったバクテの話をすると同時に密教とか俗世の話とつながるわけだけど、密教とか俗世のその、最高の、修行者も当然このパターンがあるんだね。最高の俗世、あるいは密教の行者っていうのは決まりきった修行は必要がないと、うん、あのもう一気にその里に迎えるわけだ。でもそれは本当になんていうかな、恵まれた、もしくはさっきから言ってる本来本質的に悟って生まれてきた存在のパターンであって、普通はそうじゃなくて、しっかりと、基礎を固め、そして自分のこの間違った魂のルートを矯正しながら進まないといけない、はい、この真っ赤な熱い信仰を言ってもたってもおられるような神に対する熱情と愛護の気持ちがなければ神様をつかむことができる、はい、ただ逆別の言い方すると、我々はね、その、この最初から似て走ったような道を行ってはいけないんだけど、いけないんだけども、当然それを目指さなきゃいけないとは言えない、目指さなきゃいけないと、最終的にはそのさっきの例えで言うとね、あの我々のこのバクティの愛で満ちて洪水になると、洪水になってしまえばもう道は関係がない。ただそのマラーマクシャンそうだったように、強烈な祈りによってただ神を悟るまで、あるいは強烈な渇望心によって悟れることができると、その状態に行くまでは逆に自分のその神への渇望を邪魔して、いろんなものを断ち切らなきゃいけないし、あるいは我々の悟りや神との絆をサポートしてくれるいろんな、例えば気を上げるために行法もやらなきゃいけないだろうし、我々の心を修正するために驚愕もしなきゃいけないだろうし、そういうのを徹底的にやらなきゃいけないと。皆さんはある意味幸せっていうかな、あの徳の高い、まあいつも言うけどっていうのは、なんていうかな、私がっていうのは、あ、私ね私が修行が好きだからです。修行が好きっていうのは、つまりその修行者、あるいはある程度のまあなんていうか、段階に行って修行者とか聖者とか下達者がここにいたとして、それはねタイプがあります、いろいろ。で例えばまあ一番代表的なのはミラレッパがいる。このミラレッパっていう人はまあよく言われるんだけど、なんていうかな、まあもちろんあの段階を言えば当然果てがないんですけども、しかしまあこの地上においてはもう稀に見るかなりの高い下達をした、大聖者ですね。まあもちろん死のマレッパもそうだし、もちろんナーローパとかはもちろんもうこれもまた桁違い、まあ、あのアバターラと言っていいぐらいの大聖者ですけど、ミラレーパも、まあ、ある程度のかなりの境地に達したと。あのいつも言うけど、師匠のマルパはこれも天才的な修行者で、まあ、12年あ全部で、12年6年3年だから21年か21年にわたってインドでナーロー・ソータの聖者について徹底修行したと。
で、それによってその、まあ、完成者となってますね。でその成就してからは、まあ9人の妻を持ち、多くの子供を持ち、そして、まあ、ビジネスも行い、でいつも、美味しいものを食べ、まあ、そのようなその一見するとただのお金持ちの、おじさんみたいな感じだったんだけど、うん、しかしもう完全に完成してたから、なんていうかな、別にどういう言い方してもいいんだと、まあ、言い方変えるとある程度完成した魂が、まあ、この世でより修行を進める、もしくは救済を行う場合のスタイルっていうのはいろんなパターンがある。でミラレパの場合は修行者のスタイルだった。ミラレパはもうひたすら大聖者になった後も洞窟から洞窟を回って、例えばね、ツボとかやってるからね、バ、ーって皆さんみたいにムドラとかやってグワーって熱を上げると、あれエネルギーグーッと回してるとね、あるいはもちろんマハムダラとこのこう瞑想を没にすると、うん、でもあれなぜですかと、だって完成してるでしょ、完成してたらいきなりそれで、ま、完成したのにまだムドラやるのとで我々は頑張ってその苦しく耐えてこう聖者になろうとしてるけど、あんな大聖者だってまだ戻らないって思うかもしれない。であれあんな大聖者になってもね、真冬に、真冬っていうよりももう極寒のチベットで雪山とかで裸でね瞑想しなきゃいけないのと、え、なんでなんですかと、もうその必要ないんじゃないですかと。だからそれがミラレパのライフスタイルで、なんていうかな、まあその章におけるミラレパのバーバだったの、修行者と。でそれは当然いろんなパターンがあって、でいろんなそのなんていうかな、その章その章のいろんな役割があって、まあ、いろんなパターンを取るわけですけど根性でいつもように私は中学生ぐらいから修行始めて、まあ、いわゆるちょっと修行マニアだったと。でガンガンこう修行していくと。で例えばある、修行をある程度達成したとしてね、うん、それにおけるその部分はもう終わったと。であとは次の修行やればいいんだけど、で私は修行好きだからある程度その終わった部分をもう一回やると、例えばね、うん、そしてまた繰り返すと、なんていうかな、修行のために修行してるようなところがあるわけだけど、そのそういう一つスタイルがあると。でその場合、ね、私も例えば皆さんにただ教えを説くだけじゃなくて、修行させると。で特にその例えば鍵をくださいとか言われると、皆さんちょっと油断してると、ね、6時間ぐらいの鍵がバーッと渡されると。でこのようなバーバー、このようなシステムの中にいると。だからそのなんていうかな、特に高度な修行の場合、さっき言ったような過ちに陥りやすいんだね。さっきから言ったようにバクティとか、あるいは、密教の世界とかっていうのは、あれ俗世の世界とかっていうのは確かに何もしないで瞬間に行けちゃったりするんです。行けちゃったりするというか、その行ける道はあるんです、実際に、ね、うん、あらゆる条件が整えばパッて行くことも実はできると。しかし多くの人はその罠にはまり堕落していると、うん、そんなまだ自分は器ではないの、ただ怠けたいがためにね、その法を曲解し、そして落ちていくと。少なくとも皆さんは根性は、しっかりと修行の、まあ、カルマがあるというかな、ね、修行をその、しっかりとやらされるというのは変だけども、帰らず来たら修行しなきゃいけないような、こうものができていると、うん、だからこれでこう守られてる、決してそのなんていうかな、いや俺はねえバクタなんだから、あるいは、偉大な魂だから何もしなくていいんだなんてふうには陥りにくいと、うん、それはとても皆さんの、持ってる徳だと思うね、はい、しかしまあそれがもしある程度確定されたならば、というよりもその目指すとことしては、さっき言ったような、心が本当に神への愛で満ち、でそれによってもう道曲がりくねった決まりきった道も必要ないぐらいに愛の水で満ち、でその状態になったらもうストレートにバーっていけますよと、そういう境地、それをそこに至るまでは徹底的に修行し、
ていかなきゃいけないというところですね。はい、じゃあ次も行きましょう。はい、じゃあ今浜さん、何ですか。ここで言うまずサマーディというのは、まず最初にラマクシャが言っているのは、バクティ的な、サマーディね、クロバチのことを思い詰めて考えていたアブラムシが、そのクロバチに乗ってしまった話をって書いてあるけど、まあもちろん実際にアブラムシが思い詰めてクロバチになるかどうか別にしてね、これはちょっとなんていうかな、一つの、まあ、ちょっとこのサマーディ云々の別にしても、そのバクティの一つのよく使われる素晴らしい、例えだね、うん、つまり我々は思ったものになると、うん、我々本当に、神を神をと 100% もし思っていたとしたら、当然我々はその神で合意すると、まあ、いつもよけどよく言われるのが、まあ、夫婦とかあるいは恋人同士っていうのは、脳波が似てくるって、うん、まあもちろん愛し合ってる同士ですよ。あ、でも嫌悪し合ってるのに似てるかもしれない。だってつまり集中してるからぐーっと集中し続けてる場合、脳波が似てくる、つまり一体化してくるんだ。まあ顔も似てきますよね、大体夫婦ってね。あのペットと主人も似てくる面白いことにね、うん、まあそれはいいとして、だからさ、ちょっと話がずれるけど、嫌悪もそうだからね、冗談じゃなくて、つまりあいつ嫌いだ、あいつ嫌いだ、あの野郎、あの野郎、クソクソもーって思ってるとずーっと集中してるから、うん、ちょっと混ざり合います。アストラが混ざる。で、物理的に言うとちょっと脳波が似てくる、うん、だからよくその脅すみたいに使うパターンとしてあなた、あの人のこと嫌悪していつも嫌い嫌いって言ってるけど、そのパターンの場合来世夫婦になる可能性ありますよと、うん、それって嫌でしょ。嫌だから絶対嫌悪しないと、なんか変な話だった夫婦になることを嫌悪するから今は嫌悪しませんと、わからない話になってくるんだけど、でもまあそういうものだね。嫌悪にしろ執着にしろ、その人のことをものすごく思った場合、アストラもちょっと混ざってくると。で、まあもちろん縁もできてしまうし、それからなんというかな、影響も非常に受けてしまう。しかしその相手がグルとか思考者だったら、それは最高なわけだね。思考者を徹底的にその、思い続けると。まあだからまさに恋愛のようにね、何も手につかない、何をしててもその主のこと、思考者のことで頭がいっぱいであると。その状態をもしキープできたならば、あるいはそれが増大したならば、まさに、将来その修行者はその主と一体化するんだと。あるいは一つのこれも例えとして、神の中からガンガンに放流された魚のようだと。まあ、これは一つイメージだね。つまりその
もうガチガチのこの孤立外あのカルマによって固まったが意識の中から完全に海のような、純粋な広大なサチダーナンダの思考者の無限なる世界にブワーッと放りされた感覚ね、これを言ったわけですね。はい、そして、その時はがは少しも残っていないんでございますかと。でここで最初にラーマクシが言っているほんの少し残っているっていうのはこれはまさにバクティ的なサマリーです。これはさ前も言ったかもしれないけどあの、あのなんだっけバクティヨーガサーダナの中で、まあ、前も言ったけどバクティヨーガサーダナってあれ最初あれ私が訳したんだけど英語のやつを私が、ね、あの訳したんだけどだから私英語そんな得意じゃないからあの一個その大きな間違いをしてたと思ってそれは何かというとその、最後の、なんだっけアートマニベーダナというところで、まあ、ラーマクシャもよく出す例えだけど、まあ、それはシヴァーナンダがおそらく引用したんだと思うけどあの、そのバクタは、砂糖になりたいとは思わないと、うん、砂糖を味わいたいと思うとだからその、砂糖と一体化はしないというような、まあ、話なんだけど私は逆にそれ一体化するって訳しちゃった、うん、砂糖を味わうのではなくて砂糖と一体化するのであると、まあ、っていうのは私まあこういうことは言うとあれだけどさ当然英語がバシバシできるわけないからもう流れでフィーリングで訳してたこの流れで言ったらこれ一体化だとそうそう単語見るとあと砂糖シュガーで一体化あこういろいろあったとあこれこの流れで一体化だろうと思ったんだけど実は一体化じゃ逆だったとただまあ実はそれが判明したと思うちょっと今はあの、あの新しいやつからカットしてるんだけどただその判明したのは別にそれでいいかと思ってたっていうのはそっちでも今通じるんです、うん、その私が言ってる一体化っていうのはこの今ラーマクシャが言ってるようなパターンの一体化、ね、これはちょうどあの、供養と懺悔の会で合一の瞑想する時のような感じあの時もそっちのパターンの方がです何を言ってるかっていうと、まあ、つまり一体化って皆さんどう考えるか分かんないけどつまりその思考者がいますと思考者に対して、まあ、実際に一体化できなかったとしてもそういうイメージでありますよねイメージではいじゃあ宇宙に偏在して思考したと完全に合一したと、ね、この瞑想の間に限っては普段の汚れた自分ではなく至福に満ちた歓喜に満ちた慈悲と知恵に満ちた思考者と完全に一体化してるんだと、ね、その没入した状態で瞑想しましたこの時のフィーリングっていうのはこういう感じです、おー一体化私は今完全なる偏在者と一体化しているこれ私がいるじゃないですか、うん、こういう感じ一体化してるんだけど私がいるとその一体化の喜びを味わってるとか、ねうん、っていうことはラマシが言うようにこのヤスリで削ってほんの少し残った金のような、うん、それは残ってるつまりこのなんていうかシュートの一体化合一を楽しんでるあるいはそこで歓喜してる自分っていうのは存在してるこれはバクティ的なサマーディだね。しかし時にはあの方はそれさえも取る場合があったつまりこれが完全にそのようないい意味での最高の自我意識もなくなったサマーディこの場合はまあジャダサマーディ 死のサマーディあるいはニルビカルバサマーディニルビカルバっていうのはその、無分別ね無分別サマーディつまりその「お私は」とかその聖なるこれは分別なわけだけど聖なる分別も消えてしまうと人間を完全に超えるとこの場合はつまりもう完全に一体化の状態ね、うん、でもさここで間違っちゃいけないのはよくそのまあベーダンタ的な発想で言うとその我はシヴァなりとかそういう発想があるけどそういう瞑想は実際はあんまりやらない方がいいねそうするとそのちょっとこうもちろんその境地に達してればいいんですけどそうでない場合変な慢心が起きると、うん、例えば思考者と一体化した我は思考者とやってしまうとダメですだから思考者と一体化ああ一体化なんて私は幸せなんだと今思考者と一体化してるこれは OK ですけど一体化したから俺は芝なんだとか思考者なんだこれはダメですで本当に一体化した場合は俺は芝とかもなりません、うん、まあつまりそれは言葉で表現できないと人間を超えた境地に入るんですよとそれがまあラマクシャがここで言ってる
完全に塩人形が海に入って、つまり塩が溶けて、海と一体化してしまった状態に、ここにおいてはそのそれを楽しむ画材もないと、これがニルヴィカルパサマーですね。はい、じゃあ一旦ここまで何か質問その他あるというか特になかったらちょっとだけ次も行きましょうかね、バララームの礼拝堂で信者たちと共にはい、じゃあ島田さん読んでください。シリーラーマ・クリシナはナレンドラ、サバナート、バカール、ケムナーとのバララームの弟子の王室の北東にあたる部屋で座っておられる。時間は午後1時ごろ。死のお命じてバララームが若い信者たち何人かを昼食に招いたのだ。死はよく彼に特別彼らにご馳走してやれ、するとお前が修行者に供養するという特別のことになるとおっしゃった。数日前、タクルはキシャグ氏の役に、ナバ・ブリンダーバンという大の劇を見物に行かれた。ナレンドラとラカールも言った。ナレンドラは劇に出演した。キシャグはバオハリ・バワの役を演じていた。シュリー・ラーマ・クリシナは、キシャグはある修行者の役になって平和の道を撒いていた。私はしかし、こういうことはどうも好まなかった。芝居の中で平和の見立てて、それから誰だったか罪人の役をしていた。これも良くないな。人は罪を犯すべきではない。芝居で罪人の役をするのも良くない。はい、はい、今度はバララーム、まあ、ラーマクシナの有名な熱心な在家信者の一人だったバララーム坊主ね。まあ、よくそのバララムボスや、まあ、今もありますけどね、カルカッタに巨大な屋敷があるんですが、その屋敷に、まあ、よくラーマクシナの弟子たちが呼ばれて、まあ、話をしたりね、いろんな、集会を行っていたと。はい、この時はバララームが、ラーマクシナの命令によって、若い信者たちが何人かを就職招いたと。主役彼に時々彼らにご馳走してやれ、するとお前が修行者に供養するというところをすることになるとじゃ。はい、この時点でのこのラーマクシナの言葉というのは、まあ、一見ちょっと、不思議変な感じを捉えるというのは、この時点でのここで言っている若者たちというのは、まあ、修行者と言っていいのかどうか、つまり、ラーマクシナの縁によってラーマクシナもまた集まってきた。そして、まあ、もちろんあるものは修行を始めていただろうと。あるものはまだそんな修行していなかったかもしれない。で、世間的にはただの学生であると。でもちろん修行者とか聖者に供養することは大変な得になると。でそれをこの若者たちしろと、そうすればお前は修行者に布施した、供養した徳を積もうなると言っている、まあ、つまりラーマクシナの救済計画のもとで当然それは決められたわけだね。将来実際にこの若い弟子たちは全員、出家し、まあ、偉大なそのラーマクシナの救済の、まあ、お手伝いをするようになるわけだ。さっきのニティアシッタっていう話でもそうですけども、まあ、その意味ではすごいね、すごいっていうのはその、まあ、もちろんあのラーマクシナのもとに来ていた若者全員がそうなったわけじゃないけど、少なくとも中心的な、それはラーマクシナの福音の中によく出てくるような中心的に集まっていた十数名の弟子たちは、若い弟子たちは全員世を捨て修行者になり、そして後にラーマクシナミッション等で救済者として大活躍する。ほぼ全員ですよ。普通なんかそんなことあまりありなそうもないよね。いかにラーマクシナが偉大だったとしても、ね、例えばそこに集まっていた弟子たち、特に若い弟子たちをラーマクシナが、彼らはね、修行者であると、あれ似て走ったと言っていたと、あそうなのかと。で繰り返すけど、その中の何人かが、ね、世俗に生活を送るようになり、何人かは偉大な修行者になったんじゃなくて、全員ほぼ全員が世を捨て修行者になりましたと、で偉大な救済を果たしましたと、うん、
これはやはり文明づけられていた。しかしもちろんこの当時はそこまではみんなよくわからない。しかし、まあ、ラマクシャの言ったことを、素直に聞いて、マラランボースはその若者たちをとラマクシャを招いて食事会を行ったということですね。はい、で話題がその数日前のケシャブの屋敷で、劇を見たことに、移りましたと。あのラマクシナはよくそのこのケシャブとかの劇を見に行くわけ。劇自体はあまり別に否定はしていないというのは、そのインドではそういうチャイタニアとか、まあ、いろんなその、神聖な劇がよく行われるから、ね、そういうものに対しては非常にラマクシナは喜んで素晴らしいと言って見ていると。でもちろんそうじゃない現世的なこの世の、ね、喜怒哀楽を表現したような劇はもちろんあんなものは見るべきじゃないとやるべきじゃないってわけだ。まあ、これ何度も言ってるけど、あの新しい人よりももう一回言うと、その仏典の記述を見ると非常に面白いわけですね。仏典である経典でその、まあ、昔のインドだから、役者のカーストの村とかある、ね、その村は全役者だと。まあ、現代でも面白いのはさ、ちょっと話しづらいけど有名ですけど、あのインドのデリーの近くで、あの、なんていうの、まあ、今でいうその、あのボディーガード警備員のカーストの村ってあるらしいんだね。それその警備員、あの偉い人のボディーガードを するような一族の村があって、その村に行くとみんな筋肉もりもりでマッチョだっマッチョの村でそういう感じで、その昔からのその、まあ、だって一族全員あるいはそのカーストの全員が一つの修行、あ一つの職業を徹底するという流れがあったわけだけど、その役者の村があったと。その役者村の長がお釈迦様に、まあ、あると聞いたわけですね。それは言い伝えによると、役者というのは日々あの劇をして多くの人を楽しませていると。その徳によって、吉祥喜楽と言われる展開に生まれると聞いておりますが、それは本当でしょうかと。そしてお釈迦様はそういうことは私に聞いてはいけないと言うんです。でまた聞くんです。でも私に聞いて、大体お釈迦様は優しいから3回聞くと答えてくるんですつまり最初はそのなんていうかな、まあ、気を使ってって変ですけど、あの相手の心を見て答えなかったんだろうけど、3回言われたら答えるという一つのシステムがあって、そこでお釈迦さん言うには、では答えようと。役者というのは日々この現世の喜怒哀楽を表現し、それによってそれを見た多くの人々の執着を増大させ、怒りを増大させ、無知を増大させると、まあ、それはそうだよね。例えば普通のドラマとか役っていうのはその日常の怒りや執着や無知の表現だから、そこでわーって怒ったりするのを見ると、それを見てそうだよなーってこうわーって感情移入する、執着してる場面あれ執着してるようなストーリーだと、それにやはり感情移入して自分もそのような恋愛をしたいとか、あれそういうそのね、あの望みを叶えたいとか思うかもしれない。そういう感じで多くの人の煩悩を刺激し、多くの人の執着、怒り、無知を、増大させて生きてるから、死後吉祥喜楽と呼ばれる地獄に落ちるっていうんだね。でそれを聞いてその役者の多さは恐ろしくなり、そしてまあ恐らく縁があったんだろうね。そこでスパッと役者を辞めて出家するわけだけど、で何を言いたいかというと、つまり別の逆のこともつまり言えるわけですね。もしその、まあ、チベット仏教とかでもその踊りとか劇とかよくやるわけだけど、逆にその、劇によって人々の心を鼓舞し、そして逆に神に心を向かわせるとか、でこの世の虚しさを知るとか、そのようなもし劇をする役者がいるとしたら、当然逆に徳を積むことになる、あるいはみんなを引き上げたってことによって自分も引き上げられることになる。ただ一般的な現世の役者の場合は当然あのやるものを選べないからね、99%、煩悩的な劇だろうから、やはりその役者ってのは実際あんまいいもんじゃないね。まああのインドの、ね、ラーマヤナとかマハーバラタばっかりやってるようなもし役者がいるとしたら、それは最高ですけど、ね、うん、まあ一般的には、あの役者はそのような両面があると。まあ、もちろんインドだから両面があるだけで、あの日本あるいは世界の役者の場合は当然9割方、
煩悩増大のカルマしか積まないはい、ちょっと話を戻すけど、しかしまあもしそれが聖なる、道を表現するような劇だったならばこれは最高だと。でそういうのをラマクシャは好んで見てたわけだけど、しかしここでラマクシャはまず一つ、まあ文句言ってるね。ちょっと一番目の話がよく分かんないね。あのケシャブがある修行者でなくなって平和の水をまいていた。私はしかしこういうことはどうも好まない。芝居の中で平和の水だって何にお怒りなのかちょっとよく分かんないんで、ちょっとこれはあの飛ばしますけどまあその当時のなんていうかフィーリングだったら分かんないかもしれないけど、ちょっとここだけ言うとなんかちょっと意味不明な感じのねはい、で後半分かるね。誰だったか罪人の役をしていたと。これもよくないと。人は罪を犯すべきじゃない、芝居で罪人の役をするのよくない。これは今言った見てるものに影響を与えるというのはあるけども、その役者自体も当然ダメです。つまり役者自体が劇だからといって、あのさ役者もさ、よく日本とか、欧米等の役者でもさ、なんていうかあの、ね、入り込むタイプの役者がいるというね。つまりその全然普段は普段で、あの役の時だけパッと変わるんじゃなくて、もうその役になったらもう完全に没入しちゃって普段からそういうムードになるっていう、ね、まあ、それは役者としてはあのいい役者なんかもしれない。役者の世界ではね、完全にそのムードに没入できるっていう。でもそれって役と言えるんだろうかって思うんだから。っていうのは我々の人生も全部劇みたいなもんだからね。皆さんも例えばよく言うけどさ、先生私は怒りっぽいんです、それね演技です。もっともっと奥のあなたは違うかもしれない。一生懸命演技してるんだ。そう、でも奥には実は優しい自分がいるかもしれない。でもそれも演技です。優しい自分も演技です。もう分かると思うけど、演技じゃない自分は真我しかいません全ては真我の上に重ねられて演技なんだ、ね、で演技の上に演技を重ねてるから我々は今わけが分かんなくなった。だからいつも言うんだけどさ、だからだったら我々はまずはですよ、その聖なる内から出る純粋なる知恵や慈悲が出るまでは良い演技をした方がいいね。でも自分のなんていうかその生き方ともこだわりがあると、ね、例えばいやあなた、ね、いつも、ね、こういう心持ちでこういう言葉を話さなきゃいけないと、あれこういう態度にいなきゃいけないって教えを見たとしても、いやそれは偽善であると、ね、私なんかこういうのがあるのにそこでニコニコするとか、そこでそういう言葉を吐くのは偽善だから嫌ですっていう人がいるわけだけど、それは全く自分にとらわれすぎてる、あなたが思ってるその自分の汚い自分も偽りだから、全部偽りです。真が以外全部重ね合わされた演技です。無意識の演技だね。だったらいい演技した方がいいよね。いい演技すること、逆に言うとそのいい演技を続けることでその内にある悪しき自分もだんだん感化されて消えていくから、最終的に演技でなくなってしまう。はい、でちょっと話が広がっちゃったけども、もう一回話を戻すと、役者の場合もその、まあ、今言ったようにその完全な没入型の役者じゃなかったとして、その劇の中で役を演じてる時は当然心を込めて演じちゃってるよね。ということはそれは劇と言えるのかって思うんだよね。この人生そのまま劇なわけだから、その劇の上でもし泥棒の役を演じたとしたら、それはまさに泥棒になってると同じなんだよ。でここから得られる教訓は、皆さん将来役者になっちゃいけないっていうことじゃないよそれもあるけど、現代によって役者になってもそう悪を積むだけだからじゃなくて、日々の中でまあそのようななんていうかな、一つは、演技であった、あるいはあまり心がこもってなかったとしても、そのような悪しきフォームを取ってはいけない、悪しき態度を、まあ、つまりそのなんていうかな、本音じゃないけどもちょっとその時だけちょっと悪い態度、まあこれはいつもアシュラ的な人が多いんだけど、ね、ひねくれてて、本音じゃないんだけどもその悪態をつくとかね、本音じゃないんだけども悪いそのフォームを取るとかね、それも実際は本当に、そのような悪しきカルマを積んだのと同じような影響を我々の心に与えます。決してよくね。あともう一つ言うならば、そうだな、
ふざけて、まあなんかいろんな真似をするとかね。まあただこれもいつも言ってるけど難しいのはさ、ラマクシナのとラマクシナ自身もマネモノマネ大好きで弟子たちもモノマネ大好きだってわはははってやってるから、あのなんていうかどこまでがいいのかって問題があるんだけど、うん、だからまあある程度はもちろん遊びとしてはいいのかもしれないけど、でまあそれあのモノマネとかね、うん、それもちょっとそういう影響を受ける、つまり自分がそれを実際にそのような彼も積んだそんな人生を送ったのと同じような影響を多少は受けます、うん、だからいろんな意味でまあつまり何が実際にはいい悪いとかじゃなくて今のシステムを頭に叩き込んどいてね、うん、だから余計な彼は積まないようにした方がいいね。はいはい、じゃあちょっと中途半端ですが時間がだいぶ過ぎたのでここで今日は終わりにして、じゃあ最後に質問があったら質問いかがでしょうか。はい、じゃあ全体的に何か質問等はあるそうですか。はい、ちょっと待ってな。はい、じゃあ札幌何か質問ありますか。札幌大丈夫です。はい、じゃあ仙台何かありますか。はい、はい、じゃあ大阪なんか質問ありますか。大阪大丈夫です。はい、はい、じゃあ最後にまた一曲歌を歌って終わりしましょう。じゃあアバターからいきましょう。
3回一緒に歌っておりましょう。はい。